なら」と書いた手紙テーブルの上に置いたよ。あなたの眠る顔を見て黙って外へ飛び出した。いつものように聞いていただきました坂井正明さんのさらば恋人でございます。どうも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 ありがとうございました。いつもながらのお探しをいたしました。これ本番あるんでしょうかね、今のはオンエアの時にあるのかどうか分かりませんが、どうもご苦労様。また再びよろしくお願いをいたします。楽しみでございます。坂井正明と、はい、そして由紀さおりさんと2人で進行してまいりますので、一つ皆様どうぞよろしくお願いしたいと思います。今回でね5回目だそうでございます。5回目なんですって、まあ、すごいことでね、橋さん本当にありがとうございます。まずタイトルでございます。あなたも歌わずにはいられない、青春時代の名曲30年分150分年末保存決定版、これが本日と、ね、いうことは、あの明治大正昭和とやるんですか。違うって、60年代70年代80年代の30年分を150分間の中で皆様にお届けしようと、こういうことでございます。もう年末特別大サービスでございますわ。そうですね、もうこれだけの豪華な皆様方が揃っておりますので、はいはい、もう今日はたっぷり歌っていただこうと、こういう趣向でございます、はい、よろしくお願いいたします。お願いいたします。まず参りましょ しょう、まずは華麗にこのお二人の歌からスタートでございます、はい、レッツゴー。私の
のシャンソン殴れる人形を私は綺麗なシャンソン人形をこの世はバラ色のボンボンみたいで今日このね、2人が歌ってる歌はねポピュラーソングですけどね、すごい重みを感じましたよ。そうですか。すごいなんか暗い歌のような感じが。そんなことないわよ。いやもうあなたね、はい、ごめんなさい、同い年なんだから。はい、同い年です。会話には気をつけて。よかったですか。いや、そんなことないわよ。ゆかりがいるから。いや、ゆかり、私一人でもなんとか明るくしようとする。でもこのデュエットでね、こういうあのまあなんていうババアバージョンじゃない、カババージョンあ、いや、カバ、あなたに言われたくない。あ、ごめんごめんごめん。あのカババージョン、そうでございます。カババージョンを、あのやっぱりこう聞けるっていうのはね、この番組ならではよ。何だって、あ、怒らないでよ、みえさん。別にこの番組じゃなくたってよそとも歌ってるわ、まあ、そんなこと言わないで。これはこれっきりにしてちょうだい。最初に怒らせたら怖いわよ。そうそうそう。でもね、この番組の あなたたち、あなたたち2人は一番大変よ。これから2時間半待ってなきゃダメよ。最初に歌っちゃったからどうすんの。だってあんまり映んなかったら帰っちゃうよ。そんなこと言うね。この2人がいなきゃ他に花がない。あ、いる、あ、そんなことはないわね。今あのあの2人歌っていただいたのは、はいはい、あの外国の曲に日本語の歌詞をつけて、歌われたものばかり。もう今やこう日本のスタンダードと言ってもいいくらい、もう皆さんに本当に親しまれた歌ですよ。そうですよ。それを ねあえてこの番組でね、うん、お二人ともヒット曲を自分のオリジナルをお持ちですよ。みえ、はい、さんも1曲あるんですから。ですから、あのそれをあえて避けて、ね、話違いますけど、最初に歌った歌は5回やってるし、毎回歌ってたわけ。はい、いや、さらば恋人、街の明かり、さらば恋人、街の明かりと、こういうふうにあれやって、で今回、さらば恋人、こういうことになってますね。で、いいじゃないの、もういい曲は。でも、この番組ならではのデュエットをね、聞かせていただいた、嬉しいこと。この3人さん、あの、本当はお二人ですけど、もう一人よかった、島倉千穂さん入れて、3人さん。言いますね。言われてるんですよね。あ、じゃあそのマリさんだ。そうですよ。間違えちゃった。ごめんな。もう知ってるくせに。いやいや、ちょっと、はい、今日何司会のくせに歌手みたいな格好して。後で歌わせてもらうの。あ、そうなんですか。ごめんなさい。ごめんなさい。そういや、あなただけじゃないのよ、歌うの。あ、そうなの。私も一応歌するんでしょ。私。そうなの。結婚するのよ。いやいやいや。すみません、番組はさらに続きます。どうぞお知らせでございます。どうぞ。いや、本当に、はい、ありがとうございまして、
またたまたこの話題の方たちが続くわけでございます。そうでございます、はい、ご紹介いたしましょう。次にご登場の3人の方でございます。あでやかでございます。前住純さん、小川智子さん、そして奥村千代さんでございます。お二人ようこそいらっしゃいました。また今ねブームが到来という、そういう方なんでございますが、はい、私どものレコード会社の先輩の3人娘の方でいらっしゃいます。ゆきさんの先輩。そうなのよ。なんだ、後輩なの。そうよよろしくお願いします。ということはお三人さん戦前から歌ってらっしゃいます。かつての3人娘。ビデオが今新たに発売されておりますので。当時3人娘だったのね。VTR どうぞ。はい、はい、やだやだやだ、なんて私の結構千代ちゃんとか動いてたもんね。ショーみたいね。あの優しい今そんな動かない。何これ、どこで歌ってんだよ。かっこいい。窓の上がり、あなたじゃの。かわいい。かわいい。会いたいために。でも懐かしい。ああ、やだやだ。寂しい夜も。やだ。かわいらしいですよ。今の VTR の間はやだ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 っていうね、連続でございました。お三人と、そうです。あのどうですかって、お三人ってこういう若い頃のご自分を見る、あのね、全体ずっと通して見ると部分的には今よりなんか結婚ちゃってるような時代もあるのね。そういうのあるかもしれない。思うでしょ。結構大人びて、大人びて見せよう、背伸びをしてたというかね、大人になりたい、なりたいと背伸びしてた時代ですね。今またこの3人の方たちのブームが、あの渋谷には千代ちゃんの名前のついた通りもあるという。千代通りっていうのは、千代通りっていうのは聞いたことあるんですけどね。千代通りっていうのはあるって、どこに。渋谷だそうでございますよ。渋谷ね、そうらしいですね。渋谷だって広いじゃん。渋谷のね、大観山と竹下通りらしいです。ファンの人から聞いたんです。ね、小ギャルちゃんの。あの、あの、みえさん、あの、水差すような質問やめていただきたいです。寝ちゃうといけないと思う。あの、この、あの、2時間半ですからね。あの、みえさんたちもしかしたら途中で寝ちゃうかもしれないって言って。すいません、枕と布団だけちょっと用意しておいていただけますか。お願いいたします。そして今またお二人、あの、3人のごめんなさい。はい、ファッションがまた、新たに若い方たちにすごくね。いや、かわいらしいじゃんだよな。ね、あらららら、かわいい、かわいい。よくやる。でも、そう、これが今ブームだということでございましょ。そうですね。まあ、今あの3人ともこうステージのお洋服ですけども、はい、もう少し普段っぽいお洋服なんかは、おぐしの感じも全部なんかしてらっしゃる。やっぱりあの歌とファッションの周期的な繰り返し でやっぱり私も10代20代のファンの方が多いんで、全然年を忘れております。そうでございます。年を取っていくんですもん、毎年、ね、あんまり言うと年を取っていくんですか。うまいですね。物はいいようですね。それではあの前住純さんから歌っていただきますので、はい、お願いしたいと思います。お願いいたします。小川さん、はいはい、あの前住さんいなくなったんで聞きたいんですけど、前住さんっていうのはどんな感じの方なのですか。あの人、うん、あの人はあれですよ、結構寂しがり屋でね。おうおう、あのよく私は面倒見ましたよ。いないと何言われるか分かりませんね。それでは歌っていただきましょう、はいはい。前住さんのメドレーでございます。どうぞ。相手は涙だけ
ありがとうございました。前住美純さん、小川智子さん、そして奥村千代さん、なんかあの時代がふっと帰ってきたような ね、 ね、いい歌がもうたくさんございました。本当みんな一緒に歌いますものね。本当でございますよ。今女性3人組でございますけど、はい、今度はね男性の3人組よ。男性の3人組っていうと猫八、はい、さんで王さん小金馬さん、それはね、そうエベレのオーホーで、アハのハーってな、僕ら歌えるのはこの周りだけですよ。知らないわ、知らないだって。お笑い三人組って、今お笑いは取ってしまって、御三家でございます。御三家なんでございます。そのうちのお二人が今日来てくださっております。ご二家が来てくださったわけですね。とりあえずね、ちょっとね、あの VTR をまず見ていただこうと思います。やだやだやだ、どうして逃げたの。今夜だって楽しいさ。君のいたずらのおかげさ。しかし俺たちがいるのは分かった。親父が死んだろうって知らないわけないんだ。どっかに来てあるくせに。好きなんだけど黙ってるのさ。行かなきゃいけないんですね。ひどいね。いやーすごい。我々はすごいシーンを見てしまいましたね。見てしまいましたですね。ハチさん、あの前住さんとあれは恋人同士の役とかなんですか。いや記憶にないんですよ。そんなこと言ったって今現実にフィルムございましたよ。いやでもね、海辺でラブシーンやったっけな。まあ失礼ですね。本当に本当に僕あんな激しいシーンないと思ってて。あれハワイでね、実は2週間ぐらいね、ずっとロケやってたんですよ。ハワイ7島あるでしょ、8島か、そのうちの5島ぐらい全部行ったんだから。でね、ハワイ移民な島巡り、ロケで恋人同士なんですよ、僕と純が、ね、映画でね、はい、であの劇場でこうトラックみたいに出てたでしょ、スポーツカーが、あれ実際僕ら乗ってて、ロケ地からロケ地行くときね、ロケだけ先行って、あのロケ垂れて行って、で純乗っけてるから、あの劇場ちゃん撮った後だからね、次向こう行きますって移動するんだよね。ぜひそのまま行っちゃおうって僕が運転して、ガーッと行ったの、じゃスコールズ、はい、バーン、濡れた瞬間アートなんで滑るなと思ったらね、少しカーブした、はい、危ないと思ってでブレーキしてキャーッスピーチスピーチだ、3回ぐらいね、おお2人でこうですよ、うわっていうことはよく覚えてるんじゃないですか。鋭い鋭い。ねえ、西郷さんは、はい、あの映画はあれはね、台湾へロケ行ったの。台湾です、はい、合作映画なんですよ、ね、そうですか、はい、です。しかしあの映画の中でもう必ず歌手の方歌いますね。突然歌うんですね。すごいですよね。昔僕ら御用調子が出てくると拍手したもんですけどね。はい、ありがとうございました。そういうような、ただね、今日のね、はい、今日のゲストでございますけどね、はい、向かって左側がとっても静かなんですね。まだちょっと話に加わってないのよ。皆さん、乗ってるかい。ありがとうございました。はい、ということで、お歌に行きますので、はい、ちょっと大事なものを皆様にはご覧いただこうと思います。ありがとうございますね。そうでございます。どうぞ。この番組は雪印乳業と雪印グループ各社の提供でお送りします。
燃えさせる別れたくない二人なら濡れて行こうよどこまでも Mexican look, go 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 go. Girara mabushi taiyo, hada ni yaketsuku taiyo. Mahiru no umi de denyagatta kutari. Kimi no hitomi wa sapanatta black. Kimi no kuchibiru mata toaru red. なんて素敵なセニョリタ信じられないセニョリタもう一度言って好きだと言ってメキシカンロックゴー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 メキシカンロックゴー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 君は楽しい太陽の娘君は陽気なイエイエローダリア今夜初めてマニアナ行ってみたんだマニアナ別れの言葉も生かしているぜメキシカンルックゴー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 メキシカンルックゴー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 だから隠すように
たくない、なくしたくない、だから好きなんだけど離れてるのさ、好きなんだけど黙ってるのさ、恋した僕の心を歌う星のフラメンコ、輝け星よ君の夜空で、歌えよ涙僕の心で、君は僕の心の星、君は僕したくない、なくしたくない、だから歌うよせめて心の歌を、響け夜空に星のフラメンコ、星のフラメンコ、最後照子さんと橋さんの恋をするなら、はい、イントロが長いですね私ねバンド演奏始まっちゃったのかと思いますねえ、ね、もっとこうつまんでもらって、いやいやそんないいですよあれがねあの曲の良さで、だから西郷さんの最後の曲はびっくりしましたねって、私交通整理が始まったのかと思いやでも懐かしくてもね、懐かしかったね、そうですよ、やっぱりあの頃こう客席が皆さんちゃっちゃっちゃっていうのを、そうですよね、それを知ってるのが伊藤ゆかりさん、ずっとやってらっしゃいました、ね、いやみんなやってんじゃないですか、私たちは全部参加できますから、そう全部参加できるさあ、はい、ここまでが60年代、えということでございまして、いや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 、そうじゃないでございますけども、ただまあ早くから始めてらっしゃるというだけで、はい、さて今度は70年代に突入いたしますけれども、そうなんですね、そうなんですよ、よし、あ、みんな乗ってるかもう少し待っててね、頼むよ、はい、ということで、まあ、杉田さん乗ってるかなんだいいな嬉しいな、はい、じゃあ参りましょう、あなた一番無理があるわあ、そうですか行こうかしら、行きましょう、さあそれでは70年代を代表してまずスター錦野さんをご紹介いたします、すごいな、ありがとうございます、どうもようこそ、まあ、昭和45年デビュー、そうでございますか、今日の恋なのか、いやいやもうこれがいいんじゃないかなと思って、今日のお衣装がすごいの、営業のお衣装みたいでしょすごい、そう、ね、ソックスがグリーンっていうところまでチェックしてます、今でもね体を鍛えるためにあのボーリングをやりになってるいや鍛えじゃない遊びでやってるんだよ、ボーリングを好きなの、なるほど、もうスポーツマンでらっしゃいますからね、今はね、はい、若い方の支持がすごいんです、そうですよね、今なんかあのどっか地方へ行かれても東京から追っかけの方がいらっしゃる、あるんですよね、高校生ぐらい、はい、高校生からお母さんに聞いてくるんですよね、お母さんがこう不安だったんで、うん、そういう方たちとの対応ってどうですか、いやっていう明るいノリで、うん、もうノリで、橋さんにもなんか追っかけの方がいらっしゃる、あの時々いますよ、僕だって、僕だってとかって、そうそんなそんな言い方されちゃうと質問した意味が、でもね修学旅行生ってね、はい、あの駅に誰かがいれば誰でもいいみたいね、ああどっかで見たことがあれば、うわ、うん、京都駅とかね、あだからそれはあんまり自分でその気になっちゃいけないね、西川君は別だよ、西川さんは今本当にそうですね、70年代の、まあ、バラエティなんかにもこのオロマッタね、いろいろ出て、いやもう、まあ、体使うことは何でもやってますよ本当に僕はもう芸能界に入ってまさかね歌だと思ったんですけど、こんなにやっぱ体がいるとは今は、うん、
言葉に詰まってました、ね、大丈夫ですか、歓喜余ってました、歓喜はやっぱりそうですよね。でもやっぱり体使える時に使わなきゃいけません。年取るのは簡単ですからね。そうですよね、うん、だからもう皆さん見てるとね、若いですよ、若い、うん、若い、うちの中うるさいぐらいですよ。いいんじゃないですか、人の髪の毛掴んでね、引っ張りますんですから。さて、それでは錦野さんに歌っていただこうと思いますけれども、一人冷静にやってますね。だって一人そういう人がいないと番組進みませんもの。戻っちゃったりしますからね。じゃあ行きましょうかしら。お知らせでございます。あれをちょっと見せてほしいって、皆さんね、リクエストなんですよ。いや、足を上げるともう、おお、すいませんけどね、さっきそんなに上がってませんでしたよ。滑るんじゃないかと思って、滑るんじゃないかと思ってね。あ、でも間違えました。はいはい、あの今のハンドのパチンが、これがポイントですね。これパチンクーですよ。あ、パチンクーか。本当は感想でやるんですけどね、一曲しか、橋さんやめてください。これ橋さん、もう意味数縛ってますからね。ワンコーラスだったからね。なあ、そうなんですか、はい、すごい。ということで次はもう尾崎さんのコーナーなんで、一つそこどいていただけますか。変わっていただけますか。いや、いい、いいんです、いいんです。そうだ、さて続いて尾崎清彦さんでございます。尾崎さんといえばもう皆さんご存知、あの、また会う日まででございますけれども ね、はい、今日はでございますね、はい、ちょっと皆様方にこう珍しいテープというか、それをお持ちくださいましたのよ。じゃあちょっと皆様お聞きくださいませ、どうぞ。そうな
んですよ。あのウルトラセブン。そう、皆さん後ろで え歌ってんの、え、これ尾崎さんと言ってらっしゃいました。そうじゃないの、実はあのぬいぐるみに入ったのが尾崎さんだった。違いますね。尾崎さん実は歌ってらっしゃる。そうなんでしょ。そうです、ということなんですよ、ね、あのセブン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 っての全部3回目に歌ってるの。え。じゃあ尾崎さんもう一回いきます、どうぞ。セブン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 、ね、セブンのね、言われてみればとかやっぱちゃんと発音いいです。そう、そう、あのね、一人だけね、巻き舌でしたよ。前の二人がセブンセブンって言ってるのにセブン。バチバチバチ。じゃあ今日はウルトラマンの歌を。そうです。また会う日までをね、決勝していただこうと思いますけど。もう大崎さんはね、また会う日までですよね。ですよ、これ聞かなきゃね、終わりませんよ。ございますけれども。はい、いやいやいや、まだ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 よ。まだ3分の1、それではよろしくございましょうか。はい、ではお願いいたします。また会う日までです。どうぞ。別れのそのわけは話したくない、なぜか寂しいだけ、なぜか虚しいだけ、互いに傷つき全てをなくすか、どこにいて何をしてるの、それは知りたくない、それは聞きたくない、互いに気遣い昨日に満開でございました。そうですね、すごいですね。ありがとうございました。ありがとうございました、はい、あ、男性が尾崎さんなら女性代表はやはり山本リンダさんでしょう。はい、ありがとうございます。ありがとう、ようこそ。ね、いいですね、山本さん、はい、っていうのはリンダさんっていうのは歴史が非常にありますね。歴史がいいですよ。まず60年代にブームがありまして、はい、70年代にまたブームがあって、はい、また80年代にまた再燃し、90年代ねえ、まあ、そうでございますよね。80年代から90年代にかけてですけど、まず最初はそうモデルさんでスタートですよね。お写真を、はい、中学1年生の頃からずっと少女モデルをやってまして、これはちょっとデビューする少し前ですね。もうかなりあのお姉さんに、そうですね、高一になったばかりの頃です。そう、モデルさんから歌手にこうなるというきっかけは何だったんですか。やっぱりあの歌がすごく好き で、はいはい、であの歌のコンテストを受けたんですよ。まだモデルでそんなにあの仕事してない頃にコンテストを受けて、でレッスンに通いながらモデルをやってて、で必ずいつか歌手になるんだと思ってまして頑張ってたんです、この頃。その思いがね、やっぱりもう叶ったということでございましょう。困っちゃうなっていうところからスタートして、今やまた
今年はあのシャンソンなんかもお歌いになってらっしゃるということでございますからね。昔っていうかもう昔から好きだったんですけれども、はい、ここ6年ぐらい前からあのパリサイとかもずっとあのシャンソンの歌手として出させていただいて、はい、さてそれでは今日はあのやっぱりパワフルな動きのある、はい、そうですね、あちらをメドレーで全曲聴かせていただこうと、こういうことでございます。どうぞスタンバイお願いいたします、ね、はい、なんか胸元がちょっと透けたりして、なんか私が見てもなんかドキドキいたしましたですよ。やっぱりあの、うん、リンダさんの踊り、はい、見せる歌というんですか、これやっぱりすごく印象に、もうテレビ時代に突入したという印象でございました、はい、このね。それではリンダメドレーでございます、どうぞ。しちゃいけないよ、私の心はウブなのさ、いつでも楽しい夢を見て生きているのが好きなのさ、今夜は真っ赤なバラを抱き、奇妙のいいこと踊ろうか、それとも優しいあの人に熱い今に乗るわ。
はずよ指をキリキリ心臓を長く逃がさないパートネラうち神がくれたこの美貌無駄にしては罪になる世界一の男だかこの手に触れても構わない雪印乳業と雪印グループ各社の提供でお送りしました。あ、どうもありがとうございます、まあ、皆さんなんかねありがとうございました。休憩を取ったようにお元気になってねご苦労様でございました、さてこの番組は何かと言いますとあなたも歌わずにはいられないそう、ね、シリーズでございまして、そうでございます。今回がなんと皆様のおかげでね5回目なんでございますよ。おはがきをいろいろいただくんですけどもねあの由紀さおりさんにぜひとも、うん、あのヒットメドレーをあの歌ってもらえないかと。高橋さんいい歌いっぱいあるんですよ。もうあるんですよ、はい、あれでしょ手紙でしょ手紙それから、手紙がありますよ。手紙があれ本当にいい曲です。いい曲ですよね。なんか夜明けのあのスキャットスキャットこれも素晴らしい。いい曲でもそういうおはがきをたくさんいただいてあのこの番組ではお話をするだけなので、はいはい、ぜひともお願いしたいって、はい、おはがきたくさんいただいた、まあ、ゆきさん自分でもお出しになったらしいじゃないですか。バレたかしら30枚ぐらい出したんだけどなんか筆跡がゆきさんと同じだったいろんなとこから投函したんだけどバレたらしいですね。今日はこのためにこういう綺麗なお衣装でまあそういう場面かしらと思って、はい、よろしくございます。ではどうぞあちらの方へ。でね、私にもね、はい、メドレーをやらないかって言われたんですけどね、いやいや、ね、私ねさらば恋人をただ転調して歌うだけになっちゃいますねそれではゆきさおりさんでございます、ヒットメドレーどうぞ。Love
けが私の喜び、それだけが私の幸せなの。信号みたいな歌ね。最初はこれレコーディングのためじゃなかったんですよね。そうです、あの TBS ラジオの、うん、あの夜のバラードっていう番組のテーマソングだったんです。このワンコーラスだけをやったんです。うん、ちょっとテープがあるでしょ。これテーマの時の人差し指をしゃぶって目をつむってそっとかけてみる。これね、うん、あの詩を朗読する番組だったんですよ。ね、これ清水浩二さんってあの俳優さんで、女性はね吉田秀子さんが親になってる方でもね、そうです。ということでね、はい、なんて言ったってゆきさおりさんね、皆さんこの方のキャリアを軽く見ちゃいけない。ブレイブロー。いやー。参った。すごい、それはそれはまいたまいた、ね、それいくつ100年近く歌ってらっしゃるんだぞ。明治維新からこれは見事です。すごいんですよ。あら、そうなの、歌ってますよ。今でもこんな可愛く歌えるわよ。だって歌えるわよね、お姉さんもね。そうです、あなた小さい時から働いてる、働いてると私のことばかり申しますけれども、あなただってお小さい時にからずありますよ。何がマルヒの VTR を私は持ってるのよ。何よ。いや本当にブレモノブレモノ、はい、しんどいこんなの誰がやるって言ったんですか。私みたいな、すいません、アンコール、いいな、いいな、アンコールなんてね。ありがとう。もう一回言いますか。いいです、もうもういいです。ということでね、ワンショットだけもうあったんですよ。探しましたよ。映画って本当に貴重ですよね。そうでございますよ。そうです、さんもそうでございますけど、ね、さあ頑張っておりますわよ、はい、さて、続いてはやっぱりそろそろこちらの登場でございましょう。来るんじゃないかと思っていたものが来てしまいました、ね、そうですね。もう GS ブームといえばもう今日はこちらのゲストでございますけれども、はい、はい、でもお話を伺う前にちょっと お知らせでございます。そういうことでございます。ここからはロッテ大正製薬とご覧のスポンサーの提供でお送りします。
皆さんとごゆっくりお話ししたかったの。おぉ、拡張しちゃうよ。あ、これ取った。え、ほんと加瀬さん、あ、見たかった。あ、出た。あ、ほんとだ。あ、ゆかりさんじゃない。そうなんです。すごい売り上げじゃない。気がつくと一人でに。なんで売り気があるの。言いたかないけどね、このグループの名前は。社会的な常識から行くとね、お前半内ね。ちゃおい、あんた何を。いまでもいつまでも僕を好きなら。ということで、お待たせいたしました。ねえ、番組も佳境に入ってまいりましたけどね。はい、はい、眠い方。相当の方が眠くなっておりますもう。はい、ということでね、ワイルドワンズの皆さん、そうでございます。どうも、よろしくお願いします。ずっと結成、今年で28年目ですね。よね、はい、1回解散してまた再結成して13年目。ね、皆さんの歴史をちょっと紐解いてみようということ で、 いいで、ね、こんな、はい、1968年、これちょうどデビューして2年目でございます。デビューは66年ですか。年目です。思い出の渚の頃ですか。これ青空なる限り、青空なる限り、はい、で1981年の頃再結成したことです。ああ、そうか、ね、そうかそうか、ちょっと落ち着きが出てまいりました。そうですね、皆さんこう渋さと落ち着きが加わってという、僕ね1991年の方がね、あの81年よりなんか若いような感じがする。写真のせいだって。あぐねちゃんも言うわね。いやいや、写真のせいだって。あの人まだ眠くないのよ。加山雄三さんが名付け親なんですよね。そうです、ね、僕が茅ヶ崎にいる時に加山さんにギターを育てて、それから音楽が始まったん で、 そうなんですよ、ね、ワイワンズ作る時も加山さんに名前を付けて、上田君は、はい、まあライバルとしては、はい、ジュリーと証券というのはなんで私が入ってないのか。いや、一応一時期です ね、ジュリー証券上田君という時代が1週間だけあったんですよ。確かに。で、あ、そう、確かにあったんだ。確かにあった。本当の、いや、本当ありました。でも確かにあったんだけど、僕の記憶では。でも、じゃあグループシステムじゃなかった。いや、ですから、ここは増田さんとか潤さんみたいな、そのスターがね、いないバンド、要するにどんぐりバンドなんですよ。どんぐりバンド同じですから。それで、こうね、こう、収入の格差もそんなないですから、結構息長いんですよ。でもね、頑張ってらっしゃいます。28年。ということで、今日もね、その手慣れた音を。そうでございます。ちょっと歌のお茶ご準備をお願いいたします。すごいですよね。実はね、加瀬さんはね、あのスパイダーズにいたんですよ。半年ぐらい。で、あんまりひどい番組なんでね、夜逃げしちゃったんですよ。あ、まあ、早速、皆様きっと、ああ、いいなと思っていただけると思います。はい、では、どうぞメドレーでお聴きくださいませ。どうぞ。せいじゃない、小鳥が飛ぶように、飛ぶように、わかってる、あいつのせいじゃない、バラが枯れるように、枯れるように。
ありがとうございました。ワイルドワールドの皆さんでございました。やっぱりあの頃なんかふっと思い出しますですね。ねえ、はい、ですね。 GS とくればやはりフォークでしょうか。そうでございます、ね、70年代そうでございます。フォークそしてニューミュージックへと参りましょう、はい、まずは VTR をどうぞ。走れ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 僕らの名前を覚えてほしい。戦争を知らない子供たちさ。僕の好きな先生、僕の好きなおじさん。ほら徹夜南波省とかのこのかテレッとして、はよま学校行ってくんか。お前近所の人からも私の小さな弟が何にも知らずにはしゃぎ回って、あなたは稲妻のように私の心を引き裂いた。わがままは男の罪、それを許せないのはあんな。お前の愛の火はまだ燃えているかい。のーねー、はい、ということでございますね。このスタジオには杉田二郎さんと堀内孝さん来てくださっております。はい、はい、お越しくださいました。ありがとうございます。いや乗ってるかい。どうもモッチさん、モッチさん、どうもありがとうございます。まあね、お二人はね、まあ今はこうソロでやってらっしゃいますけどね、はい、昔はグループでいらした。そうでございますよ、ね。堀内さんはどういうグループでございますか。さん皆さんよくご存知の、はい、アキスというグループにそうじゃないですよ。違いますよ。ボケかましてないです。アリスねえ、ピンポン、いやねえさっきあのちょっとお顔拝見しましたけど、はい、あの岡千秋さんみたいなやつですね。そうですね。あの宮古春美さんを探してしまいました。隣のもうゲイのためなら、はい、いいですね。そして、はい、杉田二郎さんですけれども、ジローズ、そうです、ジローズの前にあのシューベルツ、そうです、ね、風を歌ってたんですね。風を歌って、なんか橋田紀彦さん、そうです、そうです。僕はまあメンバーであんまり歌わなかったんですね当時は。あ、そうでしたね。いたかな。ジローズの方の印象が強いから、あの橋田さんと一緒だったんだ。そうなんです。それが分かんないわ。分かんない。ねえ、分かんない。橋の方にいてあんまり映らなかったんですよテレビで。橋田さんが真ん中にいて。そうなんです。分かんないですね。乗ってるかーい。もう一回バッチリよね。嬉しいな。ということで、はい、今日は、まあ、あのお二人にこういうところならではという感じで共演してくださるということなんです。嬉しい。これはなかなか見れませんよ。あの最初のね、みえさんといかりさんのデュエットもこの番組ならではでしたけれども、はい、そうでございます。そしてこのお二人がまた一緒にやってくださるっていうのはあの時代をそうですの象徴ですからね。そうですよ、うん、昔はねみんなよくやったんですね、うん、で多くの方だったらあんまりそういうあれがないですね。俺たちは俺たちだからっていうような垣根があまり垣根がなかった、ないんですよ、ないんですよ、ね、垣根がね。それがとてもいいところでございます、ね、ではどうぞスタンバイのお願いいたします。よろしくお願いいたします。ということでね、面白いです ね、 そうですね。当時あの PPM とか、はい、ジョン・バイズとかっていう、ね、はい、外国の方の歌がこう巷に流れて、彼らがやっぱりこうなんて歌にこうなんて言うんでしょう、自分たちの意見を一つ、ね、そうですね、はい、メッセージ。それとあまりテレビに出たかんない方も多かったようですけれども、ね、今はあもう本当にご自分から自ら一生懸命出てくださる方ばかりでございます、はい、それではお二人のステージを存分にお楽しみくださいませ、はい、どうぞ。左利きのあなたの手紙、右手でなぞって待って
桜枯れて埋め尽くせない、白紙の行がそこにある、友情なんて呼べるほど綺麗事ですよ。男と同じないことなど薄々感じていたけれど、あの夏の日がなかったら楽しい日々が続いたの。今年の秋がいつもの秋より長くなりそうな、そんな気がして、ということでございます。さあ続いてご紹介いたしましょう。70年代のスーパーアイドルといえばやはりこの方でございましょう、はい、西城秀樹さんです。どうもこんばんは。今日はありがとうございました。で、秀樹さんは楽器をいろいろおやりになるけど、ドラムを中心におやりになって、それもなんか上田さんを前に見ていいなと思い始めた。いや、アマチュア時代にね、ドラム叩いてて、上田さんのドラムのこれセットセットがね、セッティングがすごく面白かったんですよ、で、その高いこの位置にシンバルがあって、そう、スネアを上につけてましたね、それでその歌ってる姿を見てかっこいいなと、でもかっこいいなと思ったのはそのドラムのセッティングなんです。俺じゃなくて上田さんじゃないんだって。ごめんごめんごめん。
ドラムセッティング。まあでもね、あのそれが上田さんがきっかけになったということで。そうでございますね、はい、そして、はい、まあまあまあいろいろとミュージカルとか、そうです、そういうことでもご活躍ですけれども、やってらっしゃるけれども、やはり我々のこの時代の印象としてはあのドラマじゃないでしょうか。そうでございます ね、はい、ちょっと見ていただきましょう。お願いします。もうアクションがすごかったんですよね、はい、ものすごく自信あってもったなと思って自分悔やいじゃなくなんだと。やめなさい、あったの、やめなさい、なんだよ、ブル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 でもしょうがないでしょ、ギブさんみたいだもん。サッカーもいいけど怪我がねえ、食べさせてやろう。はい、いいよもうこれはすごいドラマでしたね。そうですね、とにかくもう物が壊れるというかね、で赤いドラマと言えますね。で亜生さんの体でしょ、迫力ありましたよ、ね、うん、だいぶなんかね、お怪我したのよやっぱりね。そう、あの腕をね、やっぱあの落ちちゃったね、骨折したんでしょ、でもね、僕も骨折したんですけど、その僕骨折した僕を運びながら、スタッフの人の親指に足の指にあのなんか鉄板か何か落っこして、でスタッフの人もなんか親指、折っちゃったらしいですよ。でもまあそれだけご苦労があったっていうか、すごい迫力でしたよね、だから嘘じゃないっていう感じは、うん、あの迫力が功を奏して、今年紅白に出場ということでね、本当にご苦労様でございました。10年ぶりに出場ということでございました。おめでとうございましたね。私はね3年ぶりに降ろされたんでございます、はい、ということでね、まあ本当にまあ、あら、坂井さん出ないんですか。いや私ね、ダメだったんですよね。あ、まあそんなことはどうでもいいことでね、どうでもいいことですよ、そんなことは。それじゃあ一つ歌のスタンバイをね、送り出す甲斐があるってもんですよ、はい、はい、準備ができたようでございます、はい、秀樹のヒットソングメドレーです、どうぞ。どうぞ。悔しいけれどお前に夢中、 Get on do Get on do、 その濡れた肌潤んだ瞳、 Get on do Get on do。 透き通る白い肌、黒いドレスに包み、髪を振り乱したままで愛をちらつかせて、男の視線あすまではお前は光る。やめろと言われても今では遅すぎた、激しい恋の風に巻き込まれたら最後さ、やめろと言われても一度決めた心、好みを引き裂くまで恋に焦がれてやがれて、もしも恋が「どんなことでもするだろう」「僕の人生を変えてしまうのか」「黒い黒い瞳の誘惑」「ブーメラン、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 きっとまたは戻ってくるだろう」「ブーメラン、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 きっとまたは戻ってくるだろう」「銀色の靴がアスファルトを蹴って」
ああなたが駆けてゆくブーメランストリート、人混みは散る場を踊っているようで、ああ、あなたを包み込むブーメランストリート、たりっと音がするほど小指を噛んで、痛いでしょ痛いでしょ忘れないでしょ、そんなこと言ったあなたの後ろ姿がもうやがて見えなくなる、見えなくなる。白い部屋へブーツを脱いで二人だけの朝食、愛するために回り道などよそう、互いに欲しいものを求め、波間に揺れている夢のように、あの人の指に絡んでいたゴールドの指輪を引き抜き、この僕と共に歩いてと無茶を言ったあの日、振り向けばあの時の目にしみる空の青さを悲しみの
ました。ありがとうございました。キクサメルギーでございました。本当ね、ますますまた男っぽくなってね。ありがとうございました。あ、ヤングマンお好きでしたか。あ、そうですか。ヤングマンなんで歌わなかったの。ヤングマンは次回にしましょう。次回いいわね、ヒット曲いっぱいある人。そうね。僕一曲転調して歌わなきゃならないからね。はい、じゃあ続いて、はい、まあ70年代の男性のアイドルが秀樹さんとすれば、女性のアイドルの代表はアグネスチャンさんでしょうか。ありがとうございます。まあね、海外からこうしていらしてね、はい、まあ異文化といえば異文化、違う文化を持った国からいらして、はい、こう日本でアイドルになったのはアグネスちゃんが。そうですね、初めてじゃないですか、ね、と思うんですけれども。そうですね、ちょっとこちらこういうものをお作りしてみたんですけども、はいはい、これは懐かしいですね、リンリンランランのお二人、ベッツィ&クリス、花びらのどうなんですね。私は歌うアシスタントが頑張っております。、アグネスラムちゃんとかルーフィンちゃんさん。アグネスルーフィンちゃん、はい、ルーフィンちゃんさんですね。ご存知です。わからない。わからないのね。ありがとうございます。いいなやつだよ。日本に初めて来た橋さんにお会いになって、すごくなんかびっくりされた。歌番組で、うん、橋さんがちょんまげをして出てきたんですよ。で、私、おお、日本の侍だと思いました。ちょんまげをしながら歌ったんですよ。ひとひとぴっちゃん、ひとひっちゃん、ひとひっちゃんじゃないな。ひとひっちゃっちゃまずいよね、車で。ひとひとぴっちゃん、ひとひっちゃん。そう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 、そういうことでね、交通事故には気をつけないといけません。そうです。あ、ちょうど小神と。そうです、小神と。ね、はい、ということ。それはすごい印象残ってましたね。やっぱり日本に来たっていう実感しましたね。あの、日本でやっぱり親切に最初してくれた人なんて覚えてますか。もう随分長いです。覚えてます。どうなん私言葉喋れなかったんですけど、はいはい、今も危ないですね。なんかなんかその時は片言の日本語とか英語で喋、はい、ってくれたのが、うん、小広野さんとか、森雅子さんとか、あと南沙織さんとか、西条さんはいつも一緒だけどほとんど喋ってくれない。あー、そうですか。声もかけてくれないんですよ。いや、まあ互いにね、それはまあね、どうあれしていいか分かんないとかあるから、もうこういう時司会ってのは困っちゃうんですよ。そして、はい、歌のスタンバイしてたら、ね、みんなで、私が日本語喋るようになったら、女性のアイドルの話するんじゃないですか。で、声かけられたいよとか電話番号聞いたわよと誰も聞いてくれなかった。だってアグネスちゃんにでしょ。そりゃね、香港まで電話するの大変ですよ、これ。どうぞ支度をしてください。やっぱりよくアグネスちゃんを真似するっていうか、モノマネする方があの当時はもうたくさんいましたよね。あっかの上ってね、ありますか。80年代の方がそうおっしゃってます。それでは、はい、歌の準備ができたようです。お願いします。アグネスちゃんさん、どうぞ。
突入するわけですけど、こういう長期の番組、長い番組はですね、はい、うん、やっぱり60、70、80の順でやった方が良かったですねこれは80、60、70、60で言ったらもうほとんどインタビューなくなっちゃいますよ、最後そうでございますね。よかったよかった。ということで、お元気なお二人です、はい、本当にお待たせいたしました。お待たせいたしました。柏原芳恵さんとミュちゃんです。よかったでございましたね。柏原芳恵さんの紅茶の美味しい喫茶店、はい、これはあのアウネさんの歌だとかあったんですか。うん、そうでしょ。ハローグッバイを歌って出した後で、そういう話を聞いたことがあったんですよ。そうですか。でも因縁でね、嬉しいよね。B 面だったんですよね。B 面だった。 B 面にしてはちょっともったいなかったから、あと A 面にしてくれてよかったなと思います。本当そうだね。いやだから A 面 B 面でよく迷う時っていうのはありますよね。歌を出しててね。小泉さんの人が作ったの、うん、はい、そうですね。さてちょっとあの芳恵ちゃんと伊代ちゃんの同期の人たちはどんな人がいるか、ね、これちょっと見ていただきましょう。80年組、はい、柏原芳恵ちゃんでしょ、はい、岩崎芳美さん、はい、追本さんですね、ひろみさんの、それから河合直子さん、直子ちゃん、ね、からとしちゃん、松田聖子さん、三原純子さん、あ、まあ、ね、結婚なした方もたくさんいらっしゃる。そうでございますね、うん、そして82年組はいよちゃんからスタート、はい、石川秀美さん、はい、ね、よくコーヒーが来ますね。そうです、うちにね送ってくるんですよ、はい、あ、渋垣さん、こちらご主人様におられます ね、中森明菜さんと、はい、早見優ちゃん、はい、堀ちえみさんに三田ひろ子さん、ねえ、ご結婚なさった方もいるし、まあ、ちょっと古いお話になっちゃいますけど、うん、いよちゃんはひろみちゃんとも結婚でおめでとうございますね。もうどのくらい経ちました。もう席入れたのは1年経ちました。1年経ちましたかね。一緒に住んでんのよこれは面白い、面白いお話でしたね。まだ子供みたいなんだもん。あらね、お料理したりしてるのよまあ、アイドルという感じがまだ抜けませんからね、うん、あの吉江ちゃんのはいかがなんだろうですね。なんかいつもぼーっとしてるもんですから、どうもそういうタイミングがなくて、チャンスがなくて、はい、どんなタイプがお好きな、例えばこの男性の中でだったらどんなタイプがいらっしゃるんだろう。いや皆さん素敵です。またまたまた卒がないんだからじゃあ歌っていただきましょうかしら。そうですね、いいかしら。お話はもうこのくらいですね、はい、じゃあどうぞ、歌のスタンバイをお願いいたします。それではまずは皆様素敵なものを見ていただくんですね、はい、こちらをどうぞ。紅茶の美味しい喫茶店、白いお皿にハニーハニー、いつになれば白いパン何も言わないけど死ぬまで愛
卒業だけが理由でしょうか。会えなくなるねと右手を出して寂しくなるよ。それだけですか。向こうで友達呼んでます。流れる季節たちを微笑みで送りたいけれど、春なのにお別れですか。春なのに涙がこぼれます。
ございました。ありがとうございました。一応レッスンちゃんと松本伊代ちゃんでございます。はいね、伊代ちゃん可愛らしかったですね。今またこういう歌をしみじみ歌うとまたね、可愛らしい感じ、どうもありがとうございました。さあ、それでは次へ参りたいと思います。はい、この番組のために再結成してくださいました、はい、グループヴィーナスの方でございます。どうもありがとうございました。あのヴィーナスの皆さんは60年代の曲を非常に今意識してやってらっしゃいますけど、あの時代に何かやっぱり執着みたいなのあるの？オリジナルグループだったんですよ、はい、でそのオリジナルグループ10年ぐらいやっててどうしても目が出なくて、それでもう好きなポップスをやって、楽しもうっていうことで始めたのがきっかけなんですよね。キスは目にしてはあの私たちの時代だとザ・ピーナッツさんの情熱の花、そうですね、ですよね、そうですね。ご準備をお願いいたします。じゃあどうぞ、よろしくどうぞ。こうやってこう時代は巡って歌がまた戻ってくるというのは ね、ですから今日は80年代、はい、60年代非常に意味がある30年をやっているわけでございますね。そうでございます、はい、キスは目にしてヴィーナスです。どうぞ。ね、皆様この番組も余すところあと1曲となったわけでございましてね、80年代を代表いたします名曲をこの方に歌っていただこうと思うんでございますけども、はい、堀内さん、この番組で一番乗っていた方ありがとうございました。ありがとうございます。ということで、締めに歌を歌っていただきたいと思いますけどもね、よろしくございますか。よろしくございます。これは独立なさってから6年目に出された曲。ソロになってからね、ソロになって今何年なんだ、ごめんなさい、はい、ソロになってから13年です。ということはソロになっても13年か。あーね、アリスの時代を超えてしまった、超えてしまったから、はい、ね、じゃあスタンバイの方どうぞ、はい、お願いします。お願いします。どうぞ。すいません。ということでね、はい、やっぱり80年代を飾るにふさわしい名曲でございますね。そうでございますね、はい、では歌っていただきましょう、はい、堀内孝雄さんで愛しき日々です。どうぞ。告げるものにも
揺れまとう固くなまでの一筋の道、愚か者だと笑いますか。もう少し時が緩やかであったなら、虚しき願いまた浮かぶ。ひたすら夜を飛ぶ流れ星、急ぐ命を笑いますか。時が優しさを投げたなら、愛しき日々は滅にがく。さて1960年から80年までね、30年分を皆様に名曲をお届けしたわけでございますけど、いかがでございましたでしょうか。はい、もうゲストの皆様の熱唱また熱唱でございまして、はい、私たちもとても楽しませていただきましたね。そういうことでございますね。なんかもう名曲は世代を超えるといった感じですけど、中尾さん、ありがとうございますね。あの言いそびれましたけど、あの可愛いベイビーっていうのは伊藤ゆかりさんもレコード出してるんです。ああ、そうでございますか。フィナーレにふさわしくない話をどうもありがとうございました。どうも皆様ありがとうございました。どうもありがとうございました。ということでございまして、はい、また来年ね、ぜひとも皆様に、はい、あの出ていただいてね、名曲の数々を歌っていただくということで、今年ももう残り少ないですから、良いお年をというご挨拶を良いお年の方にお願いをしたいなというふうに思っております。さて、それでは皆様参りましょう、はい、せーの、良いお年を。この番組はロッテ、大正製薬とご覧のスポンサーの提供でお送りしました。君